マメ太郎ちゃん、おい、おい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 。マメ太郎、惜しい。あ、ベローンってあったな、今。お、太郎も見とる。太郎欲しい？いいよ。お、来た。太郎と豆太郎でかいの食っとしてるな。これでかい、これでかい。お、太郎、太郎、おし、よかった。これはね、めちゃくちゃでかい。多分ね、メス、オスか。あ、まだでも羽生えてないからマックスのサイズじゃないな。お、豆太郎と空豆がなんか食べられたって顔してみたら、太郎もちょっと気まずそうに端っこに、おーおーおお、空豆やめたって太郎気まずそうに端っこ寄ってっとるやん。よし、空豆と豆太郎、これもめっちゃでかいで、おい、ああ、そこ行ったか。あれはトサカだな。おお、うそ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 う、今見ましたか、皆さん。こわ、なんかの罠みたい。お、うわー、白熱してき、あー、ミドリガエルだ、野生の。いや、すごいな、今のアリ地獄の、アリ地獄じゃないですか、アリを食べる。ちょっとね、伝わってない可能性ありますね。なんだろうな、待ち伏せしてパクッと食うって。おお、分かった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 、みんな分かった。おれ、おーおー、どっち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 、豆太郎世界一から曲がる。あー、でも尻尾から食っとるで、これ、あ、豆太郎が、これそうだな、頭から食ったが有利なんですよ、これ。引っ張り合いになった時は、おお、おお、やばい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 、豆太郎ちょっと場所移動しよう、逃げろ逃げろ。空豆どぶら膨れとる、これ。空豆、この子、この目見たってください。で、餌取られた、世界一カヤマガエル、この子はね、温厚なんでね。おお、ほらほら、取られた世界一カヤマガエルよりも空豆が怒っとる、左に。温厚な子はやっぱ怒らんな、すぐにはな。お、太郎も食って安心しとる。それはね、そんな怒らんで、あんたらのね、数分ちゃんと持ってきておる。ただもう、あんなでかいのもないで、言っとくけど。でかいのは早もん勝ちだね。おる！おー、ここで気の強さがね、勝ちますね。将来のなんかこの、おーおーおお、豆太郎が。体の大きさは豆太郎の方がでかいもんだよな。お、どうしたどうした、ほら、この、あ、え、トサカと豆太郎が珍しいんだ、喧嘩した。そうか、トサカさっき餌食われて日が経ったのね。よし、分かった分かった、トサカ、トサカやな、ちょっとちっちゃいやつやるわ。おい、あ、お、トサカ頑張れ頑張れ、おい、あんたの身体能力が一回のジャンプできる。おお、さっさと決めんだ、あかんわ、あんた躊躇しょっちゃあかんよ、あんた運動神経いいんだで。あれ、豆たらまだ欲しいの？あ、ちょっと待って。お、忍者みたいに、忍者みたいに。チャーさん、チャーさん。うお、あ、チャーさん、嘘、ミスった。野生ガエルなのにな、この子。ああ、もう諦めた。ああ、誰か食って、部屋に逃げる。おー、しゃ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 、よかった。ネズミ男みたいな食べ方した、この子。さすが。3週間ほど前まで。庭で生活してました。ガチの野生ガエル、茶色アマガエルのチャーさんと言いましてね、まだ正規メンバーじゃないです。どうしようかなってずっと考えてます。これはね、もうしんどいやつだよね、食べて。よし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 、今朝ね、死んでた、死んでたっていうかね、まあ、死にかけてた行為ですかね。ピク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 になってました。足が、ああ、足も食っちゃったか。ピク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 ね、もう。弱ってね、死ぬ寸前の。ほら、弱ってそうでピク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 。あんた食うか？
よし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 、ああこっち向いて食ってほしかったけど、あんた降りていこうな、ネズミさん。何しとん？ちょっとね、ネズミさんにはね直でやる。おい、くいくいくいく、太郎が来たな、なんか突然。ピンセットで持ってったので、わしにもくれってことかな。太郎まだ食いたいんか、あんた。珍しいやん。ネズミ男にあげたコオロギが今日一番大きいやつかな。弱ってましたね、かなりね。もう多分成長しきって、多分ね、もうその寿命を終えるぐらいの大きさでしたね。タロ欲しいの？タロがこんな欲しいって珍しくない？おお、タロちょっと喧嘩せんといてよ。あんたやるで食いたいな。ほい、食う？あんたでもさっき食ったよな。タロはしかもね、人からはあんま食わんですよ。おお、そら前食いな食いな。これ今がチャンスだって起き上がったらもう、よしよし、おはや。この子ね、そら豆ね、最近どら体もでかなってきてね、なんか力も増してきたな。気の強さがやっぱ体の強さにも現れるのかもな。めちゃくちゃたくましい体になってきてるんですよね。本当にこの子が仕切り出すかもな。太郎も結構年いってますからね。タロウ、あんた何しとん？風呂入りに来たんか。おお、太郎がキリッとした目で、どうした？あ、タンスとこの水の容器色一緒だな、今思ったけど。微妙に似とる。お、満足そうにしとる、ネズミ男が。あんた一歩も動かずに食べれてよかったな。まあ今日はこんな感じでね。はい、ではね、皆さんご視聴ありがとうございました。